13号車東京型ドア開いてますか？ドア閉まっております。車内に、異常はありません。了解。車内の ITV も閉まっているようには見えます。業務連絡、うまく社員、ドアを少し触ってください。13号車東京型、博多型ともドア、触っておりますが、車速とも点灯のままです。をいただきましてありがとうございます。まもなく21番線に18業務連絡、うまく社員、強めに押してください。強めに押してみてください。もう一度お願いします。強めにドアを押してみてください。新大阪車掌到着したら教えてください。了解です。ただいま22番線の電車、発車時刻を過ぎておりますが、13号車の不具合のため列車発車できておりません。ご利用のお客様にはご迷惑をおかけいたします。列車発車までしばらくお待ちください。22番線13号車にてドアの不具合がございました。このため列車発車できておりません。ご利用のお客様にはご迷惑をおかけしております。また列車には近づかないようお願いいたします。今日こそ A1 中乗りに、車掌向かっているか確認できますか？今 D コック車内から扱ってるみたいです。激しめしてるみたいです。今確認お願いします。業務放送、塩水さんに、業務連絡です。13号車、車掌到着しました。車掌到着承知。ただいまから13号車、東京型の確認を行います。13号車、東京型確認了解です。了解。今までの117先出します。117へ先出し了解です。1番下り出発よし。